足元に沈めるボールが2本と最後ロブを上げていただきますので、まあ、狙う側の、ね、練習にもなりますし、あとはあの狙われた側の、ね、練習も、含まれる、まあ、この場合は狙う方ですね、はい、テイクバックを、ねなるべくボールが出たらすぐに行ってください。狙うにしてもあのギリギリの何もおかしい何もおかしいそうそう、早めにテイクバックしとけばしっかり、ね、狙っていけますから。僕の手は、あずこさん左利きですけど右のことを想定していただいて、まずこのね、エンター足元ですね、これがバックになります。それから、正面の前衛のバックなので次が、このね、右の人さん、外側、これやりすぎない程度に、打たせる感じでお願いします。で最後に、ロブを上げていくんですけども、これも、相手のバック側、センターロブになりますけれども、相手にバックで打たせるというね、すべてバックで、僕も、同じ感じで、はい、出たらすぐ引いちゃってください。